秋冬シーズンはライダーズスタイルが注目。今ストリートではファッションデザイナーや気鋭のミュージシャン、アーティストたちを中心に新たなライダーズスタイルが静かなブームを呼んでいる。それぞれの個性を反映したこだわりのバイクをはじめ、注目ショップとそのバイカーラインやアイテムも加え、ライダーズスタイルの現在をリアルバイカーたちの声で検証する。This program is presented by Shiseido. ミラノやパリ、ロンドン、ニューヨークなどで行われた2000年秋冬コレクションでは、グッチやバーバリーなどトレンドセッター的なブランドからライダーズをイメージしたファッションが数多く登場。これらのライダーズファッションはいずれもバイクから離れた日常のタウンウェアとしても着こなせる。高度な機能性とファッション性が大きな注目ポイント。東京コレクションにおいてもバイクを愛する若手デザイナーたちを中心に新たなライダーズファッションが数多く提案されている。一方、東京のストリートでも個性的なファッションに身を包み、こだわりのバイクに乗る若者たちが急増。そんなストリートライダーズの魅力をリアルバイカーのデザイナーやアーティストの声を通して探ってみた。まず最初はレーサーであり人気ショップタイドパイパーのオーナーでもある亀石健一郎。東京原宿の明治通り沿いにある人気ショップタイドパイパー、そのコンセプトはニューオルタナティブアパートメント。2階にブランド、トイレットがショップを構える。ここはいわば亀石が大家を務める新しい世代のコンセプチュアルショップ。亀石はタイドパイパーモーターハウスプロジェクト、略して PPMHP というプロジェクトを展開している。若い頃からバイクレースに参加している亀石がファッションとバイクレースの間を取り持つ役として、もう一歩踏み込んだ楽しさを提案しようとスタートしたこのプロジェクト。現在もモディファイドクラスでレースに出場する亀石は、街で乗るバイクも自分好みにカスタマイズしている。走りも良くて、で僕の中の求めてるかっこよさを詰め込んでもお腹いっぱいっていうぐらいこう改造したマシンであってね。日常の足となるヤマハ TDR250 のバイクはスタイリッシュに乗れるようエンジンをはじめあらゆるパーツを交換。ロサンゼルスの有名なピンストライプアーティストジミン・シーがフリーハンドで施したピンストライプによって仕上げられている。もちろんパイドパイパーモーターハウスプロジェクトも彼のこだわりを反映。機能性とデザイン性を兼ね備えたライダーズファッションが数多く揃えられている。中でも注目アイテムはバイク好きで知られる人気モデル伊勢谷友介とのコラボレーションで制作した雨でも着られるオールインワンのつなぎと T シャツ。今後はツーリング企画をはじめさまざまなイベントが予定されているという。例えば木村拓哉の仕様と同じの TW にしてって言って、それをこうみんなが同じように乗ってるっていうのは僕としてはノーなんですよね。やっぱり交差点に同じバイクが並ぶのはすごく不愉快。それは別に機種が同じってことじゃなくて、自分のアイデンティティに詰まったオリジナリティというか、そういうものをこう逆にこういうところで見せつけてくる、それはファッションだって一緒だと思う。なんかこう自分のスタイルでこうバイクに乗ってもらいたいなと思うし、でそのバイクを使ってより楽しんでもらいたいし、よりもうちょっと深いところまで入ってもらいたいし。イレギュラーバイアルフレッド・バニスターのデザイナー高原ひろむ、彼もまた独自のライダーズスタイルを追求する一人。今シーズンのショーでは会場やインビテーションカードにもバイクが配され、彼のこだわりを反映。18歳の時からバイクに乗り始め、22歳からずっと同じバイクを愛用している彼は、塗装を黒く塗り替えた上に好きな言葉をペインティング、自分好みのバイクに仕立て上げている。これはヤマハのミラー号の250なんですけど、自分の体に合うように全部車体とかをいじって、ベースで残ってるのはエンジンとタイヤとスピードメーターだけなんですよ。22ぐらいの時に作った時から言い方は変ですけど、自分のその女みたいな感覚なんですよ。
一緒にいてこう可愛がってあげてないとなんか拗ねちゃったりとかするようなのっていうのがあって、自分なりのその可愛がり方をしてる汚さなんで拗ねた感じじゃないんですよまだ。でこうまあ直し直しこうずっと乗っていけたらいいなと思ってるんですけど。高原によるイレギュラー by アルフレッド・バニスターは新しいトレンドを取り入れるより自分のライフスタイルが色濃く反映されている。バイクを自分流にカスタマイズし、そのバイクを足として愛用する彼。そのデザインは滑らないよう工夫された靴底や履くほどに馴染みが出る革の素材。レディースではエレガントなファッションにも対応できるデザインと、随所にリアルバイカーとしてのこだわりが息づいている。新一郎荒川をはじめ数多くの人気ブランドのショーに出演し、メンズモデルとして活躍中のキー。最近ではポルノスターなど話題の映画にも出演。個性的な役柄を見事に演じ、俳優としても活躍の場を広げている。そんな彼もバイク好きで知られる一人だ。どうなんだよ。でんだよてめえ、誰につかんねんだこの野郎。でも結構最近って言ったら最近なんですよ。それまではなんか原付とか乗ってたことあったんですけど、ドゥカッティって、イタリアのバイク、MHR ってやつなんですよ。マイク・ヘイルウッド・レプリカってやつで、もうすごいセパン前傾で、タンクがすごい昔のタンクで長いんですよ。だからすごい前傾なんですよね。彼はフォトグラファーの内藤圭介を中心にバイク仲間のグラフィックデザイナー今井秀一やモデル大島祐介と共にブランドローターをスタートさせた。古き良きこうアメリカとかそういう日本でもいいけど、それとまあ、結構バイクに関するものとかもありますね。バイク好きの4人が始めたブランドらしく、ローターの服にはリアルバイカーならではのこだわりが随所に伺える。そのキーが勧めてくれたショップが原宿にあるクラフティ。都会的なバイクウェアで、若い子たちにバイク乗ってない子たちでも気軽に来てもらってバイクをなんか感じてほしいな。彼のオリジナルブランドイグニッション45をはじめ、クラフティにはヘルメットや小物、ローターのアイテムも揃えられ、ファッションとしてのバイクウェアが提案されている。深夜2時、キーは行きつけのバイクのメカニックのショップへ。特に看板も出ていない小さな店。一人でやってるんですけど、笹島さんって人がいて、その人すごいこう、なんていうんだろう、ドクターなんですよ。なんかみんなでいつも行って、信頼がすごいありますね。メカニックの笹島にメンテナンスされるバイクを前に、その魅力を語ってもらった。なんかやっぱり直に伝わってくる感じですよね。なんかスピード感とかエンジンの音とか。雨の日とかもほんと最悪なんですよね。冷たいし寒いし痛いしみたいな。やっぱバイクになっちゃうんですよね。どこ行くにもバイクですから。続いてのコーナーは人気ミュージシャンやアーティスト、俳優たちにバイクへのこだわりを聞く。自分のオリジナリティを追求するミュージシャンの中にもバイクにこだわりを持つものが多い。人気ロックバンドルナシーのベーシスト、ジェイもその一人。彼にバイクの魅力とファッションについて聞いた。物心ついた時からやっぱり興味がいつか乗りたいなってすごい思ってた。でもね、子供の頃はどうやって手に入れていいのかもわからないし、まして走ってんのなんか見たことなかったし、
うん、やっぱ憧れはすごいあったかな。5、6年前に購入した彼の愛車はハーレーダビッドソンの FLSTC。 バイパーという車のブルーが好きで、それと全く同じブルーで塗装、全パーツにメッキをかけた。ファッションはイタリアブランドのカルペディウムが今一番気に入っているという。乗ること、うん、選ぶこと、藤井方もそうだし、うん、自分との距離とか、うん、そういうの含めてみんななんか一つの生き方っていうかを表してるんじゃないかなってすごい思う、うん、やっぱ人と同じ格好あんましたくないなっていうのすごいある、うん、やっぱファッションもバイクと一緒で選ぶとこから始まると思うんですよ。選ぶことで着ること、うん、全てがなんか自己主張の延長だと思うから、うん、やっぱり着られてる人は恥ずかしいと思うし、やっぱバイクも乗ってるつもりが、うん、伸ばされてるように、うん、なったらかっこ悪いじゃない。そんな気持ちで、うん、つもりかな。スタイリッシュで印象的な女性ライダーとしてまず思い浮かぶのが68年公開のフランス映画あの胸にもう一度。マリアンヌ・フェイスフルが演じるヒロインレベッカは素肌の上に革のジャンプスーツをまといハーレー1200にまたがって愛人のもとへとひた走る。アンドレ・ピエール・マンディ・アルフの官能小説オートバイをジャック・カーディフが監督したこの映画、フェティッシュな観点からバイクとそのファッションを捉えた映画として鮮烈な印象を残す傑作である。ハーレー・ダビッドソンとそれを愛する男たちを撮り下ろす女性フォトグラファー尾形秀美。15歳からカメラを持ち数多くの人気ミュージシャンを撮り下ろしてきた彼女もまたハーレーに魅せられた一人だ。ハーレーに乗ってるバイク乗りの人たちをすごい大勢撮って、で今作ってる写真集っていうのがギリギリで生きてる人っていうか自分を追い込んで、それで自分を突き詰めて何かを表現してるような人、例えばミュージシャンだったりとか格闘家なんかも撮ってるし、私の写真っていうのはすごいスピード感あふれる写真なんですよ。それでやっぱスピードっていうのに惹かれるし、やっぱバイク乗りの人たちってなんかそれを肌で感じて生きてるような人だなとか思ってすごく惹かれるんですよ。知り合いのバンドスタップブルーの春を中心に30名のハーレー乗りを集めた写真集をこの年末に発表する彼女、そのフォトにはバイクを愛する者たちの内面が切り取られている。デジタルカメラを駆使して撮影された話題の映画東京ゴミ女、広木隆一監督によるこの青春映画、ヒロインの相手役を務める鈴木一馬は18歳でモデルデビュー、多くのファッション誌で活躍した後95年から俳優としてのキャリアをスタートさせている。ずっと待ってたよあんたのこと。16歳の頃からバイクに乗る鈴木一馬は現在 LP&F という自分のオリジナルブランドを持ち、リアルバイカーとしてのこだわりを込めた独自のライダーズファッションを作っている。もちろん彼自身熱烈なバイクファンであることは言うまでもない。昔憧れてたバイクがやっと今手に入って、初めて自分のバイクになったのがパッソル 50cc です。本当に情けない馬力しかないんだけど、伊豆半島一周しちゃったりとかね無事なことやって、それで免許取ってから最初にベースが憧れてて買って、その次に SR っていうヤマハのバイクを、 BSA っていうイギリスの昔からあるメーカーの風にしてみたんですけど、それを今本物を手に入れて、このムートンパーカーから彼のブランドは始まった。プロのデザイナーではないから自分の欲しいものっていうものをまず作りたくて、で自分のバイク乗るわけじゃないですか。その時に機能的なもの、革がね、この間ちょっと事故して改めて思ったんですけど、本当に体を守ってくれるんですよ。バイカーとしての彼が自分の生活の中で感じたリアリティを取り入れたライダーズファッション、自分のラッキーナンバーや快活量をプリントした作品からはそのキャラクターが伺える。
ここにもう一組バイクを愛するミュージシャンたちがいる。95年9月に結成、下北沢を中心に活動をスタートさせたバンド、ソバット。現在はサードアルバムをリリース、全国ツアーも行っているこのソバットでギタリストとして活躍中なのが元明だ。その元明のパートナー川村香織もまたバンドソロを率いる人気ミュージシャン。音楽活動の一方でモデルや女優としても活躍の場を広げる。バンドスケープゴードのギタリストであり、ローターのメンバーの一人大柴優さん。親交の深いこの3人のミュージシャンがバイクとファッションに持つこだわりとは何なのか。自分のマイスタイル、自分に似合うものをまず着る、乗るもんでもそう、全てがライドオンなんだよ。だからバイクを通じてバカな話もできるし、逆にファッションを通じてポップな話もできるし、全てがその波長の波に乗ってライドオンし続ける。バイクに対するロマンみたいなとかこう持ってる人とかに対してはすごい悪いけど、だから本当に足だし、いつも一緒に遊ぶ友達みたいなもんだから、付き合いにくかったり譲り合わなかったりっていうのは友達には欲しくないから。原宿にあるヌードギャラリーは、元脇や川村香織がデザインした服が買えるロックスピリットにあふれたショップ。元脇のオリジナルブランドはモーティ、そして川村香織がデザインするブランドはロイヤルプッシー。彼女が服の中で追求するスタイルとは。私とかはやっぱりあくまでも女だから、例えばバイカーの彼氏の女だったり、バンドマンの女だったり、そこでやっぱりかっこいい男が連れてるかっこいい女、テーマとしてはキャメロン・ディアスかビッチだったら。単車乗ってる人はかっこいい、実は彼らがかっこつけてるし、その時だけはすげえクールだよね。俺もそこに生きていたいからそう思う。次のコーナーでは人気ブランドの注目ライダーズファッションやデザイナーのこだわりアイテムが続々登場する。ジェネラルリサーチの小林節末とリアライズの片岡義輝も大のハーレーファン。でハーレーみたいな改造の方向のバイクを一時20代の前半に乗ってたことがあって、やっぱりそれでずっとあのハーレーのカスタムショップみたいなところに行ってたんで、ずっと憧れだったんですよ。自分のなんか色をつけられるというか、好きにできる。今のエンジンなんですけど、その昔のパワーヘッドっていうエンジンに似せて作ったという。古いものに今日的なものを入れていくっていうのが、例えばあのアルマイトっていうアルミの加工の色にしても昔のバイクだと絶対使っていない。全体のフォルムはパッと見旧車っていうか昔からあるハーレーとか随所そういうものが入れ込んであって、その入り具合のバランスがすごいかっこいいなと思います。最近は結構モロバイカーって感じのがいいかなって逆に思ってきて、エンジンやブーツ履いて、要はヘルスエンジンです、ああいう汚い、そのままちょっとやってみたんですよね、実は今回アンキル。冬の方は、まあ、機能的な問題で自分で使えないと嫌なんで、欲が。だからそれは一応入れ込んであります。風に対してとか寒さとかあとその風のニューロを立つっていうか、袖口とかそこからの、あと新進素材防水性とか、あと割とあの背中の運動量が必要なので背中だけ伸びる素材使ってたりとか、
見てバイク乗ってる人だなって分かるようなものではないような気がします。カスタムの世界ってすごい面白いなと思いますよ。やっぱり要するに完成形があるわけじゃないから、自分のなんかその技量とか興味の対象とともに変化していくっていうか。ここでライダーズファッションの注目ブランドを紹介しよう。人気デザイナー荒川慎一郎が手掛ける慎一郎荒川ホンダ、5シーズン目を迎えた最新秋冬コレクションは、世界的なバイクレースマントー TT レースに参加するチームウェアをイメージとしてデザイン。荒川自身バイカーで、オリジナルブランドのスニーカーにもシフトペダル用の保護パッドが施され、リアルな機能性がデザインの随所に見られる。若者たちに絶大な人気を誇るオーバーザストライプス、そのデザイナー大峰保も二輪に魅了された一人。彼はビッグスクーターにこだわる。フュージョン選んだのもアキラがすごい好きで、一番近かったというか近未来的な感じはあるんですね。それが今逆に古い感じはしてるんですけど、そうですね、映画を見てからちょっと変わりましたね、自分の中で。街乗り用としての、僕の中でのバイクの意識みたいなものは常に入ってる感じなんですね。着丈の方がそれぞれ、L2B にしてもライダースにしても G ジャンにしてもそうなんですけど、丈の長い感じにしてるんですね。どうしても冬場丈短いとやっぱり寒い感じがあるんで、あと特殊素材のシンサレートっていうのを使ってるので、薄くて軽くて暖かいという感じがあるんですね。あとライダースの方も割と丈長にしてるので、でバイク乗るときは下から開くような上下開きのファスナーにしたり。その最新作のマウンテンパーカーは、表面が雨をはじき湿気を通す透湿撥水素材、中綿はマイナス40度でも耐えられるデュポンの綿、風を通さない三重構造で暗闇でも光るリフレクターも配されている。おしゃれなバーディー人形にもバイクにこだわったシリーズがある。97年10月発売の第1弾、翌98年10月発売の第2弾とも発売と同時に完売。幻のアイテムとなっているのがこのハーレー・ダビッドソンバービーだ。99年発売の第3弾は合成皮革のジャケットとスパッツで決めた大人のバービー、そして今年5月発売の第4弾はブラックとブラウンのコンビのブルゾン姿、初めてハーレーモーターサイクルと同時発売され、トイショップトイザラスのみの販売のため、もはや入手困難というスタイリッシュなバービー人形。人気ブランド2047125のデザイナーの一人、中川雅宏は川崎のバイクをこよなく愛する。バイクはなんか好きなの乗って、やったらいいと思うんですけど、まあ、僕はなんか最初乗ったのが川崎で、まあ、ホンダに1回だけ乗ったんですけど、昔16、6の時でからずっと川崎なんで、やっぱり川崎が合うかな。これは川崎 の、FX って FK っていうやつで、あっちが、エリミネーター7班、吸気と排気を変えてて、もうなんかまあ、見ての通りロケットカーで、なんかもうマッドマックスって感じ。99年の秋冬からアクティブ、ライフ、メッセージをキーワードとしてスタートさせたのが氷マシー。注目アイテムは2047125と氷マシーのダブルネームによるライダーズジャケット。その他チャップスやキーホルダー、ウエストバッグ、ベルトパーツ、氷マ X グッズのトロフィーなどもラインナップされているオリジナルキャラクター氷マをシンボルにしたコミュニケーションブランドだ。スタッフの中で9人がバイカーだというこのブランド、取材に当たったこの日もそれぞれ愛用のバイクでスタジオに集合、ツーリングに出かける。ツーリングには親友であるパイドパイパーの亀石健一郎も参加。バイクとファッションを通してスタイリッシュに生活をエンジョイするバイカーたちである。スケートがすごい本当になんか 足みたいになってるのと同じで、なんか構えてバイクでじゃあなんかこうしましょうみたいな、まあそれはそれでそういう時代もあったし面白いんだけど、今はなんかもうちょっとお気楽という感じで、
なんか乗ってから考えようみたいな、なんかファッション、なんか僕自身の個人的な考え方でファッションなんかもそうなんやけど、ファッションとバイクってなんか結構プラモチックなとこがあって、プラモデルみたいな、なんか好きに自分の好きな乗ってるのが一番いいと思うし、みんな自分が一番、自分のが一番かっこいいと思ってるし、うん、なんか好きになんかこう服ね、服買ってチョイスしたり選んだりとか、こうガチガチ合体させていくのと一緒で、自由が一番みたいな、はい、楽しくみんなで乗って、まあ、僕の場合はどっちかやったら一人もよし、みんなもよし、なんか、うん、バイク乗ってたら楽しい生活だなって。